はい、始まりました。気になるマネーセンス。日々のちょっと気になるニュースや話題、疑問について投資家目線でお話していく動画です。ナビゲーターの小林です。はい、マネーセンスカレッジの浅田修二です。はい、今日のテーマは、破綻しないギリギリのライン、住居費の目安は手取り収入の 30% じゃない。ということでお話ししていきたいと思います。はい。はい、まあ、これはですね、インスタの方ですでに出ている企画でございますけども、まあ、改めてこの YouTube の方でもお話ししていきたいと思いまして、今日の企画になっております。はい。はい、あなたの大好き MC 企画です。え、もうこれも言わなくても伝わるんじゃないかなと思って。あ、そうなんですか。もうこの常連さんであれば、あ、来たなと。そうですか。もうタイトル見てわかるかなと思って、あえてもう言ってないと。あ、なるほど。うちのスタッフのね、MC がいらっしゃいますけど、そうまあ、その方の企画ですよと。はい。いうことですね。まあ、住居費の目安は手取り収入の 30%。うん、これよく聞くんですよ。聞きますね。未だに言ってる人いるんですけど、もう、いつの時代の話ですかと。うん、もう、いい加減、なんかまあ、知識をブラッシュしてくださいねと。はい。いうことですね。うん、これね、誰にとっての目安かって、これ主語ないでしょ、うん、うん。住居費の目安は手取り収入の 30%。はい。誰の目安？これは営業マンじゃないですか。そうですね。もうこれは、売る側、はい、貸す側の相手です、うん。私たちの目安じゃないよってことですね。うん、はい。私たちの目安は、じゃあ何パーセントですかというと、これは 22%。はい。これは、マネセンスカレッジでね。うん、うん。QGS、クォーターグリッドシステムというところで、家計の割合について、4分割で考えていったら分かりやすいですよ、というところでお話ししてるんだけど、じゃあ4分割の内訳はっていうところでね、表に、まとまってる表あります。で、これ Google スプレッドシートにまとめましたので、皆さんでダウンロードして使っていただけます。まあ、ダウンロードっていうか、まあ、コピーですね。はい、コピーをしていただきます。たまにね、これね、自分自身でなんか、アクセス権限のね、リクエストを出してくる人いらっしゃるんですけど、うん、それ渡しちゃうと、もう皆さんが見るやつが全部ぐちゃぐちゃになっちゃうので、コピーしてください。そのやり方は、まあ、概要欄に貼ってありますので、まあ、そちらの方の動画の概要欄を見てください。うん、ちょっとまあ、余談になりましたけど、そこでね、22% っていうふうに割合をしています。うん、これはね、維持費も含めた割合が 22%。まあ、要は住居に関するものは全部 22% 以内に収めてくださいということです。はいはい、うん、これね、これ 22% じゃなくて 30% にすると何が問題なのかというと、うん、これね、30% がギリギリ自分の家計が破綻しないラインなんですよ。ほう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 。うん、なるほど。いわゆるその、全体が 100% だとすると、うんうん、僕らは4分割にして考えましょうって、ね。そうですね。はい。で、4分割のうち、まあ大体 25% は貯蓄投資ですよと言ってるんですね。はい、そのうち将来に使うお金っていうのが 15% で、で、そのうち 10% が、いわゆる老後資金みたいな、うん。まあそういったものなんですよ。はい。で、それを外してですね、うん、将来使うお金を全く貯蓄せず、ちょっと、まあ、ローンも使っちゃったりするので、積み立てもちょっと、まあ、適当にやって、ほうほうほう。っていうと、将来なんか車の買い替えとか、家電とか、まあ、そういうようなもの買い替えのために 10% 程度貯蓄しておいて、あと 30%、30%、30%。ああ、はい。ですると、うん、我々が言っているのは固定費っていうのがありますけど、固定費の中に、住居費が一つ入ります。で、もう一つは保険代っていうのが入るんですけど、うん、この生命保険代ですね。うん、はい。それが 30% なんですよ。だから 30% の住居に住んでるっていうことは、破綻はしないです。なんとか生活はできます。貯蓄金額は少ないから大丈夫かななんて思いながらも、うん、今現状は、まあ言ったら楽しいし、つ、うん、まなく住んでるので、うん、まあ特に問題は思わないと思うんですね。うんうん、ただ、将来が破綻するんです。ああ、なるほど、うん。はい。未来に先送りされてるんですね。そうです。はい、例えば子供の学習が払えなくなっちゃう。うんうん、だから、まあ、奨学金で行ってくれと、うん。なんならアルバイトして行ってくれと。いうような形になるだろうし。はい。自分自身の老後資金が全く足りない。まあそうなりますよね。まあ年金も下がってきてると。はい。で、それはもう僕も警鐘を鳴らしてるんだけど、うん、そんなこともつゆと知らず。うん、まあもしくは、そんなことを考えてもなかったみたいなね。うん、言いますよ。まあでも自分の人生ですから、うん、そのままリアクションは自分自身で受けることになります。うん、だからそういうようなことになっちゃうので、いわゆる今も家計も見直しましょうということですね。はい。維持費も含めて 22% にすると安定しますよと。うん、で、それは、例えば車の関連費であったりとか、子供の学資、まあ、いわゆる大学費用であったりとか、自分自身の老後資金とかもちゃんと貯まっていくし、お金のことについて不安に感じることっていうのが徐々に薄れてきます。うん、いわゆる日々の生活も、まあ、そこそこ楽しんで、うん、将来の備えもしているので、心も安寧に。生活できるということになりますね。うん、例えば、手取り収入30万の方であれば、住居費の割合として 30% であれば9万円使えます。はい、結構使えますね。はい。はい、ただ、22%、
の方は 6.6 万円。うん、おお、ほうほう。なるほど、なるほど。まあまあ無理ではないかなという感じですけどね。そうですね。はい。すぐには破綻しないギリギリラインが 30% なんで、うん、まあ、この9万円を払っていくと、多分結構いいとこ住めると思うんですよ。うん、まあそうですね。うん。地方であれば特にそうですね。そうですね。はい。これ特にさ、一人暮らし、なんつったら。うん、9万はもうこっち、金沢だったら結構ですよ。そうですね。はい。はい。うん、なんなら 3L 借りれますからね。うん、まあ少なくとも僕の住んでるとこよりいいとこですわ。そうですね。はい。ここと同等ぐらいですね。ああ、そうでしょうね。はい。うん、22% だと 6.6 万円ですから、うんうん、これ 6.6 万円だと、まあそこそこになりますよ。まあ、僕んちこれくらいですよ。ああ、はい。そうですね。うん。うん、だから、これ営業マンはね、少しでも高い金額で買ってもらったり、うん、まあ高い家賃でね、住んでもらった方が、まあ、仲介手数料も入りますし、うんうん、販売手数料も入りますので、当然そういうふうに言ってくるんですよ。まあ言ってきます、ね。はい。それに流されちゃダメですよっていうことですね。これね、毎回言われるんですけど、22% じゃ低すぎるって言われる、ね。いや、これはね、よく言われる。特に都会じゃ無理だよと。関係ない。はい。はい、うん、都会とか関係ないから、うんうん、はい、地方でも関係ないです、うん、そういうところに住んでるのよ。ただ、うん、22% であくまで目安よ、うんうん、例えば地方だったら車乗ってるから車関連費っていうのがあります、はい、じゃあそれはどこに入りますかっていうと、これは自己投資であったりとか、うんうん、入りますので、じゃあその関連費は実際自分自身は車使わないよということであれば、でその部分を家賃にある程度上乗せして 25% とか 26% とかっていくのは構わないです、うん、他のところと調整して、もうちょっといいところに住みたい、まあそうじゃないともうここはさすがにないなっていうレベルとかあると、うん、あるでしょうね、はい、ただ 30% はどう考えても行き過ぎです、うん、はい、30% でも無理ですって言ったら、これ家計破綻するからね。うんうん。うん。いや、破綻してるよ、もう事実。うん。うん、これ無理じゃないんですよ。はい、はい。うん。それで賄うんです。うん。うん。そこがちょっと考え方として違うのかな、というふうに思いますね。うん。地方でも子供がいたら、部屋数も必要だし、難しいですっていうような、まあ意見もあると。探せばあります。探してないだけです。自分自身の希望を全部通してるだけです。なるほど。はい、まあ、都心で住みたいということであれば、やっぱりそのランクを落として、うん、都心に住むか、もしくはちょっと郊外に行って行けば、まあ言ったらもうちゃんと市場が形成されてます。不動産も形成されてますので、そうすると、まあ言ったらもうその家賃にだんだんなっていきます。と、うん、いうことは、じゃあ6万6千円で借りれるところって言ったら、まあ近くであれば狭くなるし古くなる。うん、で、遠くになれば新しくなって広くなります、うんうん。うん。その程度です。だから自分自身にとってどういう部屋がいいのかっていう内容がね、あるわけですよ。どうしても広い部屋がいいっていう人もいれば、部屋は狭くていいから新しい方がいい。ああ、はいはい。駅地下がいい。うん。とかですね。まあ、その優先順位があるはずですから、それで探しておられれば、ああ、きっと見つかるはずです。うん、はい。築年数が古い物件でも住めばね、うん。まあそんなに住みづらいところでもないと思うので。うん、まあボロい家嫌だというふうに言ってもですね、収入増やしましょうよ、そしたら。うんうん、頑張って働きましょう、うん。はい。自分自身の手取り収入に見合った家がその家なんです。ああ、今の自分のステージがそこにあると。そうです。はい。悔しいと思ったら稼いでください。なるほど。30% を超えてる方っていうのは見直ししてみましょう。うん、いわゆるそれのまんまではうまくいかないです。で、僕は見直しをするんだったら一番最初にこの家賃だと思ってますんで、うん、この家賃を正規化して他のところをいくらいじくったってこの家計っていうのは整いません。なるほど。もうこれは何十人何百人家計を見てきた中でもう 100% 言い切れますこれは、うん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 、なので見直してください、はいはい、じゃないと今後も破綻していきます。なるほど。まあ、これは脅しじゃないです。うん、もうほとんどの方、それが原因です、うん。はい。で、これね、たまに出てくるスタッフの F、うん、はい、いますけども。はい。最初僕らと出会ったのがね、はい、派遣社員だったんですよ。ああ、そうですね。懐かしいですね。はい。はい。手取り収入もね、まあそれほど高くはなくて。うん、で、その時に家賃5万4千に、住んでたんですよ。はい。ただね、これ、家賃割合 34%。すごいですね。今考えるととんでもないところになってますね。いや、なんで苦しいんだろうっていうふうに言ってたと。うんうんうん。で、僕自身が割合を見てみたら、うん、俺はもうそれは苦しいに決まってるよと、うん。すごいぞと。あなたの見たけにあったのはこのぐらいの金額です、うんうん。言って、もう、ゾッとしたんですね。そうですね。本当に実行したんですよ、すぐ引っ越しましたね。まあ、やっぱりうちのスタッフ、第1号になるだけのことはありますよ。うんうん、まあ、本当すぐ引っ越しましたよね、はい。いや、もうダメですと。うん、もう、引っ越しなさいと。いうふうに言って探しました。女の子ですよ、はい。女の子なんだけど、
まあ、横の音は聞こえるしね。いやー、まあね、僕もね、引っ越し手伝ってますけど、はい、もう軽トラックでね、物を運んでいきましたよ。はい、結構すごいアパートでしたよ。そうですね。結構すごいアパートでした。結構すごいアパートでした。結構すごかったです、ね。まあ、だって、3万7千円だからね。そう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 。いくら石川県金沢市とはいえですよ。3.7 万円の 1K って、まあまあ、すごいですよ。しかも駐車場とインターネット込みですからね。はい、そうです、そうです。これはすごかったですね。はい。はい、で、もうここで新規行って、うん、もう派遣じゃダメだと。そうそうそう。いうことで、うん、まあ、正社員になりましたと。やりましたね。はい。で、手取り25になった。うんうん、ね、この暁には、うん、5.8 万円もう一回引っ越したと。そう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 。はい。そうです。ステップアップかましたと。それも手伝った。あ、もう手伝いましたね。はい。いや、いい家になりましたよ、今度は。あ、そうですね。ヒノキのいい香りがするお家になりましたよ。ただ、まあ、あなた壁ないとかっていうね。壁はないですね。横が道路なんで。あ、そうですね。ちょっとね、そこはなんか閑静なところだろうと思ってたら、うん、結構ね、抜け道になってるみたいで、車が結構通ると。そうです。いうところで、そこは失敗したと。うん、まあ次ね、引っ越すところはもう少し静かなところ ね、 そうですね、いいかなっていうふうに話してましたけど、はい、これね、やらなかったら本当に家計が破綻してたっていうふうに本人も言ってましたので、ね、うん、はい。まあ、いわゆる一回落としてみて、そっから這い上がって、そのサクセスストーリーに乗っていくっていうのは、僕はそれでいいと思うんだけどね。これいい、本当サクセスストーリーですよ。本当本当、うん。一回つまずいてるのがまたいい。で、自分の人生ちゃんと見直して、うん、就職先もちゃんと、まあ、派遣のままじゃダメだっていうふうに思って、今生活できてるからいいじゃん、じゃなくって、うん、ちゃんと前ステップアップしていく。で、僕はそういう人を応援したいんですよね。うん、だまあ、うちのスタッフになって、くれてね、よかったなというふうに思いますけども。はい、このね、企画なんかのね、スタッフの M、ね、うんうんうん、共働きになったけど、夫の給与の 22% 以内のところに住んでると。うんうん、まあ、これはね、一応事情があります。はい。うん、事情っていうのは、ペットを飼ってるので、ペットと一緒に同居できるっていうところが条件になってくるから、なかなかないらしいんですよね。みたいですね。はい、うん。なので、まあ今のところでいいよね。うん。うん、別に狭くないし、ね、うん、まあそんな感じでやってますと。はい、まあ、めちゃくちゃ溜まります、みたいなね。溜まりますね、はい。はい。まあ簡単ではないとは思いますよ、うん。僕らの目安って結構厳しい目で言ってるので。うん、簡単ではないと思うけど、一回頑張ってみて、まあ 22% にならなくても、例えば今 30% 超えてますとかっていう人が、25% 以内に収められただけでも相当変わりますよ。なので、そこはかなり手入れていいところだと思うんですね。1ヶ月1万変わる、家賃が1万変わるということは、年間で12万違いますからね。確かに。はい。うん、で、これ、投資資金が1万円積立貯蓄捻出できません。積立投資が1万円捻出できませんっていうふうに言って、もうこれ変えるだけで捻出できます、うん。はい。簡単です。イージーです。はい。やるだけです。ただまあ無理無理っていうふうに言っているのはまあ気持ちはわからんではないけど、それを言ってたら変わらないよということですね。はい。はい。もうそれだけは事実です。うんうん、はい。で、まあマイホームをお持ちの方。いや、それ聞こえたんですよね、まあ、僕。なかなか難しいです。はい。なかなか難しいです。難しいですけど、まあ引っ越ししろとか、売れというのはなかなか難しいと思うので。はいはい、ちなみにうちの両親は売りましたけどね。そう、翔くんのね、まあ例は他のところでもお話ししてるんだけど、はい、他の動画でね。うん、翔くんのところは 3LDK。3、いや違うな、4LDK。4LDK ですね。4LDK だったのね、うん。で、まあ、息子3人全員出てって、夫婦2人で 4LDK に住んでる。そうそう、2階全く使ってない。もったいないと。で、もう売ったらいいんじゃないっつって、ね。そうそうそう。で、そしたら、まあ、思いのほか高く売れて。そうですね。ええ。うん、また新しい家を購入されて。そうそうそう。で、こじんまりとした家ですね。はい、まあ、いわゆる夫婦二人で十分な家に、うん、お住まいになっておられます。はい。すごく成功事例ですね。いやー、もう本当ね、奇跡でしたね。うん。うん、うん。いや、僕はいい判断されたなと思います。いや、本当に。で、お母さんがね、うん、行動力あるよね。いや、これ、すごいな。本当によくしたなと思いますよ。我が両親なんかね。いや、まあお母さんね、僕も直接お会いしたこと一回だけあるんですけど、うん、本当すごいなと思います。いや、本当にすごい。はい、まあ本当に自慢できますよ、うん。はい。自分の家計をしっかりと支えておられる。うん。うん、素晴らしい決断されたなと思います。あ、じゃあ、まあ、言うときますわ。ただ、まあ、なかなかそういうふうにできるっていう方も少ないし、うんね、まあ言ったらば、ステージが変わってるから売れることができたけど、うん、じゃあそうじゃなくて、まあ例えば金利の見直しとか、うん、まあ売却とは言わないけども、うん、まあちょっと節約の方法ですね。まあ一応342番かな。うんうん、で、一応持ってる人の節約方法を考えてみたっていう動画も作りました。はい、まあ結論としてはそんなにね、いい方法ではないかもしれないですけど、うん、まあ一応考えてはみました。うん、はい。やっぱ、これが、マイホーム買った時点で 30% 超えてるって、もう結構、もう、
危ないので、うん、もしかしたら本当に売った方がいいかもしれない、うん、っていうところもまあ視野に入れつつ考えるっていうこと自体が まず前進なので、そうですそうです、はい、まあ、売る、売らないっていうのは最終的に決断すればいいだけの話なので、うん、ただ、こんぐらい普通よね、うんうん、こんぐらい私たち稼いでるよねっていうようなところではなくて、ちゃんと数字も照らし合わせて見てみる。うんうん、で、それで考えてみる。うん、で、計算してみる。はい、で、そうしたときに、あ、これどうしようっていうふうになったときに、うん、まあ、例えば他のところを我慢して、そこの部分プラスして済む程度であれば、うん、まあいいですよ。例えば 22% だけど 25% までちょっと膨らんでると。うんうん、じゃあ残りの 3%。まあ、例えば、じゃあ他の方たちはこういうの使ってるけども、うん、まあ我々はちょっと我慢して、こっちの家賃の方に振り入れよう、はいはい。うん。そういう考え方でいい。家計はやりくりですので、うん、はい。そこら辺バランスを取っていただければ特に問題はないです。うん、まあそこら辺の話もね、QGS の中でいっぱい話してるので、ぜひぜひ、ご覧ください。まあ、いずれこれ見れなくなりますので、YouTube では。うんうん、会員制限定にしたいと思ってますので、まあ今のうちに見れますから、ぜひぜひ、見ていただいて、自分自身のね、家計を整えていただきたいなというふうに思います。はい。まあこれね、結構、インスタグラムのライブをやっていても、うん、なんか聞かれる内容です。ああ、やっぱそうなんですね。はい。はい、30% とか 28% になってましたとか、まあ 27% でしたというような方もいらっしゃいます。はい、修正可能であれば別に構わないんですけど、うん、まあここを少し 5% 削るだけで、27% から 22% の 5% に削るだけでも、相当変わります、家計は。めちゃめちゃ楽になりますからね。はい。はい。うん、もう、やった人が実感できるものですね。うん、ただ、苦しいです。最初は苦しいと思いますけど、そうですね、無理だっていうふうに思って、地方でも無理だよ、都会だったらそんなこと絶対無理だ、子供持ってるんだからそんなもん無理だ、うん、無理な理由はいくらでも出せます。うん、はい、やれる方法を考えてみてください。うん、まあそれから第一歩ですね。はい、もうそれが行動できた人たちはみんな口揃えてやっぱり家計が整ってよかったっていうふうに言ってくれてるし、私自身のクライアントだった人たちもそれはちゃんと健全になっていますので、まさしくそれが普通だというふうに思っていただければいいかなと思います。うん、はい。はい。以上ですかね。そうですね。はい。はい。じゃあ何か参考にしていただければと思います。ありがとうございました。はい。ありがとうございました。